僕たちはタワマンから森の中に移住した夫婦です。窓から緑が見える暮らしに憧れて長野県の森にたどり着きました。失敗してすぐに帰るかもしれない、そんな不安もあった森暮らし。気づくと移住して半年が過ぎていた。焚き火を囲みながらコーヒーを飲み、ギターを弾き、焼き芋を食べる。こんな暮らし方をしている友達は一人もいない。でもいいんだ。誰かと同じ人生を生きたいわけじゃない。僕は自分の人生をゆっくり歩いていくだけだ。